13分発大月行きまもなく発車いたします。ご乗車のままでお待ちください。次は月光寺です。The next station is 月光寺。本日は富士急行線をご利用くださいまして本当にありがとうございます。普通列車大月行きです。終点大月まで各駅に停車してまいります。この時の主な駅の到着予定時刻をご案内いたします。密送迎17時29分、西武関大学前17時38分、鶴市17時43分、終点大月は18時ちょうどの到着です。大月駅から JR 中央線乗り換えのご案内をいたします。上り高尾新宿方面、普通列車高尾行き、5番線から18時23分、23分の待ち合わせ。変わりまして、下り甲府松本方面、普通列車国時間行き、4番線から18時7分、7分の待ち合わせです。お客様にお願いいたします。車内は禁煙です。また、携帯電話をお持ちのお客様、マナーモード設定の上、通話はお入れください。健康船内ドアが押しボタン式です。乗り入れの際の横のボタンでどうぞお願いいたします。本列車の担当乗務員は運転士堀内車掌石井が終点大月までご案内いたします。降りの際の横のボタンでの操作をお願いいたします。